おお。うわ、一瞬吸った。うわ。伸びた。見えたに。見えたに。くそ。くそ。やばかったろ。針伸びちゅう、ちょっと。ペンチ貸して。いや、ちょっと俺場所悪いきよ、ここ。針一本やった。これだけ。この流れに沿って登っていくき。ここは角になっとってよ。この角を越えられたら絶対引っかかるき。いや、置いとって、ここでやるわ。ふう。くそ、魚体見えたいな。やっぱ5時過ぎやね。来たぞ。これはいける。
しゃ。さあ、ちょっと短いね。もっとでかいかと思った。よーよペンチ取って。よーよサンキュー。丸いは丸いけどハマチじゃねえ。やりや今で俺のとこでやった方がいいかもしれん。その角で角やったら右へ行ったら右へついていって、左手左へついていって全開で。なんかけど強い。なんか最近のやつ。最後まで見てくれたあなたに特別なお知らせがあります。もう少し待ってください。この後すぐに特別発表いたします。それはそうと、こちらの方が次のおすすめ動画、関連動画となっております。またよろしくお願い